当チャンネルへようこそ。ナビゲーターのドロップです。さて、今回のお話は、皆様は新潟県高波の池に生息していると言われている伝説の巨大魚波太郎をご存知であろうか。言い伝えでは150年ほど前、地元の若者が高波の池に放流した鯉が巨大化し、この池の主となり今も生息し続けているのだという。今回はこの高波の池に住む謎の巨大魚波太郎についてご紹介しよう。新潟県糸魚川市大和大滝高波の池はカルデラ地形の東側にある標高540メートルの白馬山麓国民休養地内にある、外周1キロ最大水深13メートルのさほど大きくはない池なのであるが、地元では昔から波太郎と呼ばれる複数の巨大魚が生息しているのだとまことしやかに囁かれ、ほとりには巨大魚をかたどったモニュメントが建てられている。また過去この地で開催された巨大魚フェスティバルでは、この波太郎という生物の写真に30万円の懸賞金がかけられ、会場には直径およそ15センチの波太郎の鱗だという巨大な魚の鱗が展示されていたのだという。波太郎の特徴としては、全長およそ2メートルから5メートルの巨大な魚類である。また、緑という波太郎より一回り小さい別の個体も存在すると言われている。地元では、波太郎がオスで、緑がメスということで認知されているが、実際のところ性別までは定かではない。次に波太郎の目撃情報についてご紹介しよう。高波の池の管理人は1960年代頃から複数回にわたりこの池で巨大魚を目撃していたのだが、その正体についてははっきりとはわからなく、1983年に巨大な生物が水面を波立たせながら泳ぐ姿を目撃した際には、それは巨大な鯉だったと証言している。また、1987年には、この池で釣りをしていた観光客ら数名によって、全長およそ2メートルから3メートルの巨大な魚が相次いで目撃され、話題になった。この時、前述した池の管理人曰く、この年の夏の暑さで、池の水位が下がり、目撃者が増えた。これまでほとんど信じてもらえなかったが、これで本当のことだと分かってもらえたはずだと語っている。さらに、この池を訪れていた観光客が、水面に巨大な魚が泳ぐ姿を目撃。その際、背びれが水面から出てきたところの撮影にも成功した。波太郎のその正体については、この巨大魚をたびたび目撃している高波の池の管理人の情報から、巨大化した鯉だと有力視されている。また、その一方で、戦時中に食料として養殖されていた、草魚もしくは、白蓮、黒蓮、青魚などの、いずれかが巨大化したものではないかと、推測されているのであるが、はっきりとした正体が何であるかについては、現在においても分かってはいない。波太郎と並び、日本の魚類型未確認生物の代表格として、滝太郎という生物も存在する。滝太郎は、山形県鶴岡市の大鳥池に生息していると言われている巨大魚で、過去に何度もこの池で目撃されており、古くは幕末から明治の博物学者松森種穂著書両雨博物図譜という文献の中でもその存在についての記述がされている。次にこの大鳥池の幻の巨大魚滝太郎についてご紹介しよう。山形県、新潟県境の旭山地にある伊東岳の北の麓に位置する大鳥池は、標高およそ966メートル、湖面の直径、南北およそ1キロ、最大水深68メートル、赤川水系、本流の東、大鳥川上流にあり、川がせき止められてできた池で、古くから女人禁制とされ、非常に神秘的な湖である。滝太郎の特徴としては、全長およそ2メートルから3メートルの巨大な魚類型未確認生物で、口は三つ口でウサギに似ていて、下顎の先が長く伸び、上顎の先に食い込んでいる。また、十数年おきに
何度か滝太郎と思われる怪魚が捕獲されたという話が出ており、1975年には矢口孝雄の漫画釣り吉三平の作中で大池の滝太郎と紹介され、全国的にその名が知られるようになった。次に滝太郎の目撃情報についてご紹介しよう。1917年大鳥池で水門工事のためダイナマイトによる爆破作業を行った際、爆破の衝撃で2匹の巨大な魚が水面に浮かび上がってきたのだという。またこの2匹の魚は2人の現場作業員が持ち帰り4日間かけて食べたという逸話がある。1982年7月19日朝日村が企画した伊東岳登山の山岳ガイドとして旅館朝日夜館主も同行した際、午前6時15分から30分までの間、館主を含む登山者一行が伊東岳直登尾根より見た大鳥池で小魚の群れを追いかけているおよそ2メートルの滝太郎らしき複数の巨大魚を目撃。この情報をもとに翌1983年、地質学者や朝日村村民、NHK 水中撮影班らで結成した大鳥池調査団により、大掛かりな調査が3年間行われた。そして、1985年10月27日、この池で、正体のわからない全長およそ80センチの大型魚が1匹捕獲され、その際、2人の専門家に鑑定を依頼したところ、アメマス系のニッコウイワナとオショロコナに近いアメマスという双方2つの返事があり、その正体ははっきりとはしなかった。しかしアメマスもニッコウイワナも生物学的にはイワナ族の種であり、2つの返事の内容に大きな差はないのだという。またこの捕獲された魚を解剖したところ、イワナを3匹飲み込んでいた。この魚が昔から伝わる滝太郎であるかどうかは不明なのではあるが、剥製は大鳥地区滝太郎公園内滝太郎館にて展示されている。近年では2001年に72センチの滝太郎とされる魚が釣り上げられている。それ以降は新しい目撃例も発見もなかったが、2014年9月、地元の大鳥地域づくり協議会が行った魚群探知機による調査で、水深25メートルから54メートルの地点で1日に6回以上1匹から数匹の巨大な魚影を探知することに成功。またこの調査に参加した慶應義塾大学先端生命科学研究所伊藤拓郎博士が池の性質を調査した結果、深い水域でも魚が生きるのに十分な酸素濃度があることが判明したのだという。滝太郎のその正体については変異し、大型化したイワナ科の魚類が有力視されている。しかし、イワナ科の魚類は、どんなに成長しても1メートル以上になることはなく、2メートルから3メートルなどと、巨大になった事例は過去にはない。いかがだったでしょうか。滝太郎と波太郎。古代の水生爬虫類系未確認生物ではございませんが、これはこれで、ロマンがございますね。しかし、今まで釣り上げられた滝太郎と言われている魚はどれも1メートル以下なので、ここは一つ3メートルクラスの滝太郎を釣り上げていただきたいものです。ドロップは主に海で釣りをするものなのですが、海でも2メートルから3メートルサイズの魚など見たことはございませんね。しかし以前動物園で見たピラルクーは大きかったですね。滝太郎と波太郎を間近で見る機会があればきっとピラルクー並みに大きいのでしょうね。皆様はいかが思われますか。今回の話は以上となります。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。またお会いしましょう。